ネル。じゃーん、トルくん、こんにちは。今日はですね、こちらじゃーん、フルーツ牛乳フラペチーノが飲みたくて、今はスターバックスに来ました。トルちゃん、いいね、行きましょう。はい、こちらのスタバはサンガスタジアムバイ京セラの目の前にあります。わー、美味しそう。買ってきました。それからそれからトルテチャンネル。はい、見てください。わーい、ほら、じゃーん、の新作のフルーツオレケーキです。すごいフルーツ乗ってて美味しそう。そしてそして、こちら、じゃーん、かわいい。今回紙パックじゃなくてグラスに入れてもらいました。かわいい。こちらは新作のフルーツ牛乳フラペチーノです。イエーイ、そうだね、フルーツフルーツですよ。わー、トルも食べたそうです。じゃあちょっと食べてみたいと思います。パパですね、こちらのワッフルと、こちらスターバックスラテじゃなくてロースタリー東京ラテっていうやつにしました。なんかちょっとね、豆が違うらしいですよ。パパ飲んでみてください。違いがわかるのか。違う。それからそれからトルテチャンネル。はい、そしたらこちらを食べてみたいと思います。はい、めっちゃ美味しそう。すごい、どんな味なんだろう。うわー、食べてみます。どうだろう。うん、うん、柔らかい。うん、なんかプリンみたいな食感ですね、上の方が。うん、もう一回食べてみます。あー、おいしい。本当にミックスジュースの味。なんだろう、面白い。この辺はちょっと固めの、うん、スポンジが入ってますね。うん、まさにミックスジュース。チャンネル登録。そしたらこちらも飲んでみたいと思います。うん、どうじゃん、ペロペロいたって飲まれへんよ。おいしい。なんか温泉にいた時に飲むフルーツ牛乳みたい。わー、おいしい。とね、ここにね、わー、かわいい、さくらんぼもちゃんとついてます。さくらんぼが大好きなので食べたいと思います。どうろー、うん、おいしいです。うん、ほんとフルーツ牛乳の味。うん、マンゴーとかみかんの味がしておいしいです。今回のスタバの新作もすごく美味しかったです。皆さんも試しに飲んでみてください。ケーキも食べてみてください。あー、トル。それからそれからトルテチャンネル。トルちゃん、買いに着きましたね。乗ってますね、ドルちゃん。うわ。はい、スタバの帰りはカインズでお買い物をします。イエーイ。じゃあもう一緒に入れ
からよかったね。それからそれからトルテチャンネル。はい、今日もお出かけ楽しかったですね、トルちゃん。はい、この動画が楽しいと思ったらコメント、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。